空は青い、空気もうまい、そして桜も満開。幸せだわ。二人とも同じ大学に入れてよかったよね。きっと私たちってさ、赤い糸で結ばれてるのよね。これから二人はずっと腐れ縁でいきましょうね。神器臭い顔してないの。まさかまたあの子のこと忘れられないっていうの。しょうがないな。欲しい？のような刺激的なキッス。私おばあちゃん子じゃない。それにこういう料理作るの嫌いじゃないし。いいわよ。はい。あんたね。はい。この人はここで倒れていたあんたを助け起こしてあげただけじゃないの。え、そうなんですか。ごめんなさい、私痴漢だと。
本当にすみませんでした。痴漢に間違われといて、よくそんなこと言えるわね。でも、私、なんでこんなとこで倒れてたんでしょうか。あのね、あんたふざけてんの？いいえ、ここはどこですか。なんで私ここにいるんでしょうか。喪失じゃあるまいし、大人をからかうのもいい加減にしなさいよね。行こう行こう。アルバイトあるんでしょ、アルバイト。どうしたのよ。女子高生のことが気になるんだ。さあ行こう。あ、アルバイト遅れるわよ。もう勝手にすれば。私先に帰る。バイトの時間だろうが、持たせた携帯早速役に立てやがって。早く来い、今日は忙しいんだから。私、記憶喪失なんですか？ここはどこですか？なんで私ここにいるんですか？
よ。これからクラブ行こう、クラブ。どうしよう、どうしよう、どうしよう。事故だってさ。女子高生らしいぜ。行くぜ。忘れ物、落とし物です。お礼を言うのは私の方です。このタウン誌のおかげでずいぶんこの街の様子が分かりました。つまりは勝手に読んじゃったってことなんですけど。読んでると、でも私自分の星座がわからないんです。それが問題なんです。何か大昔のような気もするし、ついこの前みたいだなって感じもするし、つまりわかんないんです。これも記憶喪失なんです、多分。どこに落としちゃったんだろう、私の記憶。結構ドジみたいだし、私って。ううん、全然。それより私の占い見てみたいな。適当に誕生日決めちゃおう。出会ってからのことはよく覚えてるから、私の誕生日は今日、つまり4月15日。いいのいいの、自分で誕生日決められるなんて記憶喪失の特権ですよね。4月15日ってと出会える週です。わあ、これって当たってるような気がします。新しいあなたはきっと新しい友人と出会います。その友人があなたの悩みを必ず解決してくれることでしょう。この友人ってあなたのことですか？記憶を探してもらえます？自分がどこの誰なのかやっぱり知りたいんです。お願いします。その前にもう一つ大事なお願いがあるんです。聞いてくれます？私のこと君君じゃ呼びにくいですよね。私も君君って呼ばれると何ですか、白身さんって答えたくなるし、誕生日も今決めたんで、ついでに名前も決めたいんです。何かいい名前ないですか？
私は4月15日生まれ、お羊座のまゆです。よろしくお願いします。君じゃなくってまゆ、これからはまゆって呼んでください。教えてくれるんですね。こんばんは。いらっしゃいませ。すみません、この制服なんですけど。5000円。5000円でどうです？は？5000円で買い取りましょう。さあ、奥に個室あるから早く着替えて。わかった。思い切って1万円出しましょう。その代わり、ホラー写真撮らせてもらいますよ。どんな女の子が来てたかわかると、お客さんも嬉しいんです。それとできれば、今身につけてる下着も譲ってもらえると嬉しいんだけどな。え？うん、初めて見る制服だね。どっかのど田舎の高校の制服なの？それ、やぼったいよね。まったく失礼な親父ですよね。私この制服気に入ってるんだから。じゃあ、私どこから来たんでしょう。そっか、あ、そうですよね。よーし、明日はこの辺の学校を片っ端から当たってみよう。ちょっと！こんなところで何してんの？何言ってるのよ！君の代わりにタウン誌の取材してあげてるんじゃないの！君を見かけたからわざわざ追っかけてきたのに。バイトもしないでどうしてこんなところで鼻の下伸ばしてうろうろしてるのよ。私というものがありながらこんな子供とこんないかがわしいところでイチャイチャしちゃって、もう思ってた通りだわ。隠行条例で捕まるわよ。嘘、また会いたいとかなんとか言って電話番号とかしっかり教えたんじゃないの？私の気持ち知ってるくせに。私とこの子とどっち取るのよ。今ここではっきりさせてよ。
そんな言い訳聞きたくないわ。なんで君がこの子のために何かしなくちゃならないわけ？その子が本当に記憶喪失って言うならさっさと警察か病院に連れて行けばいいじゃない。なんなら私が一緒に警察行ってあげるわ。さあ行きましょう。あら、いなくなっちゃったみたい。マユ？マユって誰？せっかく昨日のこと謝ろうと思ってたのに。そう、マユって言うんだ、昨日の女子高生。あ、思い出した。あの子じゃないわ。君が高校の時片思いしてたっていう子の名前よ、マユって。だって君がマユって名前出すたび落ち込んでたんだもん。あれ、もしかして本当に昨日の女子高生の名前もマユ？だからその、授業が始まっちゃう。それじゃあ7時にタウンボックスで。今日のバイト代はフランス料理でいいからね。バイ。おい、入校直前まで原稿書いてるやつがいるかよ。とっとと占いコーナーなんてあげちまえ。お前さんが終わんないと恋人のトモコさんも帰るに帰れないだろう。編集長と呼べ、編集長と。編集長、私は遅い方が嬉しかったりします。夜は長いし。よし、素直でよろしい。
私は4月15日生まれ、お羊座のまゆです。よろしくお願いします。ご注文は？ミックスにストロベリーお願いします。はい、お待ちどう。制服の方が良かったですか？そういう趣味なんですか？日曜日に制服は変でしょ？これ、似合ってませんか？よかった！昨日、駅前のスーパーで大バーゲンやってたんです。でも、トモコさんでしたっけ？あの人の方が綺麗ですよね。私の顔についてます？ん？そうだ、この間はごめんなさい。私のせいで恋人のトモコさんと仲直りしたんですか？え、そうなんですか？なんかとっても仲いいから、てっきり恋人かと思っちゃった。この辺がムズムズするんですけど、風なんかにヒューって吹かれたりすると。でもやっぱり何にも思い出せないんです。それでこれ見てたら、お羊座の女の子は日曜日の午後、さっきの喫茶店で素敵な相手と再会できるって。私は信じたいです。じゃないとあなたに何も頼めなくなっちゃいます。もう一回私の力になってほしいんです。
お願いします。かわいそうに、こんなところで、一人ぼっちなのね。さ、おいで。ほら、こいつ、お腹空いてるんだ。よし、今、ご飯買ってあげるからね。それって変ですか？まだ夜は寒いけど、もうすぐ暖かくなるからね。お前も元気に頑張るんだぞ。なります？木の上だとか、公園だとか、駅の構内だとか。嘘。本当は駅前のビジネスホテル。ごめんなさい。でも嬉しいな。心配してもらって。本当に家に泊めてもらえるんですか？公園に泊まるより危なかったりして。そうですよね。ちっとも危ない人には見えないですもんね。なんか、私のお兄さんみたい。それじゃ、お兄さんの行為に甘えて、私の記憶が戻るまで、お世話になります。私のためにこんなに遅くまで付き合ってもらって。私も結構楽しかったりするんです。きっと。よし、私が作ってあげる。Thank you.
人って感じがして、私こういう家大好きです。自然と手が動くんです。私ひょっとしたら料亭のお嬢様、それとも小さい頃から家族のみんなに食事を作っていたけなげのお姉さんかも。あ、人参嫌いなんですか？ダメですよ、好き嫌いしちゃ。だから別に恥ずかしくないのに。変なの。どうしたんですか？ありがとうございます。とってもいいお湯でした。あ、風が気持ちいい。
しましょうか。今日のお礼しようと思ったんですけど、残念ですね。おやすみなさい。昨日は面白かったのよ。ほら、例の喫茶店。星占い読んだ若い子たちが集まっててね。私なんか、8人にナンパされちゃった。ねえ、聞いてるの？ねえ、なぜそんなに眠いの？なんか疲れてるの？これは何かあるわね。
いいえ、私も今来たばっかりですから。ええ、この方が記憶探しのヒントになるかと思ってビジネスホテルに寄ってきたんです。私のこと知ってる人がいるかもしれませんね。何を頑張って探すんだか。慌てて学校出てったと思えば女子高生とデートだとはね。何よ二人でこそこそ、怪しいったらありゃしない。よろしくお願いします。ふっ、二人して言ってくれるわね。私はそんな暇人じゃないの。それじゃ気をつけなさいよ。羊に見えても男は狼なんだから。ピンとこないです、ごめんなさい。え、そうだ、私職員室に行って聞いてみます。ちょっと君、君、君、何しとるんだね、女子校の前で。最近ね、この辺りでよく痴漢が出没するんだよね。自分は痴漢だって名乗る痴漢なんていないからね。ちょっとそこの交番まで来てもらおうかね。さあ、つべこべ言わずに交番に来るんだ。ちょっとおまわりさん。あ？何ですかな、お嬢さん。うちのお兄さんが何かしたんですか？え？お兄さん？最近痴漢が多いからお兄さんに迎えに来てもらってるんですけど、それっていけないことなんですか？いや、なんだ、そういうことだったのか。ほら君、そういうことはちゃんと説明してもらわんと困るじゃないか。そうか、お兄さんか。いや、結構結構。じゃあ、本館はこれで。ご苦労様でした。おまけに女子高生誘拐。え？私が一緒だと迷惑ですか？謝るのは私の方です。いろいろ忙しいのに引っ張り回しちゃって。それに市内の高校生じゃないって分かっただけでも一歩前進です。感謝してます。私の方こそ、いつも一緒に探してもらって
とっても元気づけられてます。明日も一緒に探してくださいね。お願いします。社長がなんだってのこの野郎。ダメなんだから。この野郎。まだやるかよ、兄ちゃん。ごめんなさい、私。ごめんなさい、私のために。桜の木を折ってただけなのに、私あんなことしちゃって。でも私のせいでひどい怪我を。本当にごめんなさい。自分が怖いんです。ありがとう、一緒にいてくれて嬉しい。でも、どっち使っていいんですか？うん、いってらっしゃい。大丈夫、明るいうちに一人でもう一度近くを回ってみます。はい、分かってます。お兄さん、おはよう。あら、その子は。あ、なるほどね、やるじゃない。
彼じゃない？あ、本当だ。そんなとこで何やってんの？まさか私から隠れてたんじゃないでしょうね。そう、ユウコもめぐみもコーラ飲みたいでしょ？ラッキー。キーホルダー変えたんだ。前のキーホルダー、あの尻尾のやつ、あれ私も君にあげたんだけどね。わざわざ私のあげたキーホルダーを変えるほどあの女子高生にお熱ってわけ？別にどうでもいいんだけどね、キーホルダーの一つや二つ。モテモテね。あなたって頑張ってね。記憶喪失の女の子を部屋に連れ込んで、あんた一体何考えてんの？この子が記憶取り戻せるように協力したい？そんなのできるわけないでしょ。こんな子さっさと警察か病院に連れて行けばよかったのよ。なんでこんなことになってるのよ。このキーホルダーはね、落ち込んでいた君のために私が買ったものよ。予備校でいつもポツンと物思いにふけっていた、そんなあなたが妙に気になって元気づけてあげたいなって思って、それでプレゼントしたんだから。それなのにこんなもの！
何よ寂しい。寂しい？へえ、全然知らないんだ。何のことですか？この人がタウン誌で星占いの記事を書いてるの聞いてないんだ。え？いい加減な占いの記事を書いて女子高生たぶらかして喜んでいる詐欺師なの。そんな男の手にまんまと乗っちゃって。あなたかわいそうな女の子ね。信じちゃダメよ、この奴の言うこと。嘘ですよね。何よ、この子に会いたいから占いを書いたんでしょ。ねえ、どうなのよ。ほら、やっぱり。だから詐欺師だって言ったのよ。ずるい。何もかも。私も一緒にいたい。私。
私って。私だってあなたと一緒にいたい。でも私は帰らなければいけないの。帰らなければ。お前か。また会ってね。
よ。この前はごめんなさい。私取り乱しちゃって。私は桜のせい。桜の木々に、そして人々に、春の訪れを伝え歩くことが桜の精の使命。私はまだ新米の桜の精なんです。それでこのしだれ桜に舞い降りたとき、足を滑らせて、どうもそれで記憶をなくしちゃったみたいなんです。私って本当にドジですよね。私、あなたに出会ってからのこと全部覚えてます。私のためにあなたがしてくれたこと全て覚えてるんです。なんてお礼をしていいか。好きです、あなたのこと。でもどうにもならないんです。私はあなたの世界では暮らせないんです。私は春を告げる桜の精。楽しかったです、あなたと一緒にいられて。私にとっては一生の思い出です。いえ、思い出じゃなくて、あなたは私の心の中でずっと一緒に生きていくんです。桜の花の咲くとき、私のことを少しでも思い出してください。あなたと一緒に思い出作りをした真由のこと。来年もこのひれん桜の下、この思い出桜の下でお会いしましょう。
覚えているよ。フィリピンで私、毎日毎日サンパギータを売っていた。いつまでも私のこと愛してくれる？